どうも、ラムチンです。ペルソナ5タクティカやっていきます。よろしくお願いします。さあ、ついにルシファーをゲットしました。ルシファーですね。でも、なんかあんまり強くない気がするんですよね。固有スキルが、自身が連続してスキル攻撃を行った場合、その回数に応じて与えるダメージが上昇するなんですよ。これどうなんでしょうね。で、継承したスキルが、メギドラオン入れてるんですけども、これもなんか間違えたような気がするんすよね。別のやつの方がいいのかな。まあ、とりあえず、どんな感じなのか使っていきましょう。サタンの方がね、まだ強そうなんすよね。サタンは、SP、HP の自動回復を入れてるので、使い勝手が良さそうなんですけどね。まあまあ、行きましょう。それでは2章の一番最後のところに行きますね。で、難易度をノーマルからリスキーに上げてきました。どうだろうね、リスキーに上げると、いや、結構敵強え。いや、全然ね、ワンパンでいけるかなと思いきや、ワンパン無理だわ。無理無理。いや、結構きついね。仲間だ。え、ちょっと、え、どういうこと？あ、え、リスキーになると仲間にも攻撃が当たるの？準備万端。あ、そうかもね。うん、なんか仲間に攻撃が当たるのかもしれません。いやー、結構きついと思う、これは。切り伏せ。こっちね。いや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 、難易度が急に上がった。はいはいはい。で、メイドラオンね、SP 消費が激しすぎるな。うん、これだったらなんか SP 回復系を入れとかないと厳しいよ。全然打てないもん。うん、だからルシファーには向いてないってことだよね。うん、そのままメタトロンで使って、でなんか SP 回復系を入れた方が良さそう。 OK。 もうあと一発ぐらいしか使えないもんね。なかなかだな。 OK。 で、つなげてくるやつをこれで倒し終わりますね。 OK。 モルガナはね、いいね。あ、そうか、サタンつけてるから。そうだわ、めちゃくちゃ回復するんだ。これ何ターンでいけるか。いやいや、これきつい。これ本当にきつい。よし、ちょっと待って、ガードしたいけど。いい位置取りだ。うまく隠れてやる。フォックスの銃撃がヒット。いやー、これ厳しい。どうでー、ようだもんな。やばいよ、ちょっと熱く。このままじゃまずい。こいつは難しいぜ。はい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 、固まってくれた。これでちょっとゴリ押ししよう。行くぞ。いや、もう使えない。ここでもう使えなくなった。でも OK。 やるぞ。あ、ちょっと待って、切り伏せ。さて、我が輩だ。これでいけるでしょ。来たれ、我が半身。 OK。 で、HP も回復するし、いいね。準備万端だ。で、こっちを、いいぞ、そこで。ああ、凍結させればいい。
ペルソナケチラセゴエモン。はい、オッケー、あと3体もう確か出てこなかったと思うのでいいでしょう。あー、ガードがいるか。はいはいはい、大丈夫大丈夫。SP 回復してほしかった。あ、でもあと一発使えるか。あれ80だよね、消費80だからいけるでしょう。 OK、 敵はあと3台で、よし準備万端だ。俺の攻撃が悪い。なかなか、いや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 、いきますか。さあ仕掛けるぞ。であと1体、手前の方にスイッチあったっけ。この状況は手前にスイッチが、我が輩が、あるね、あるね。ナイスカバーだペルソナ。おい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 、結構我が決意の証を見よう。 HP 高え。でもいけるね。さて主人公で入って倒れ、はい、でメギドラゴンと、いや通常攻撃してよかったけどね。あー、なるほど、こんな感じか。はい、ということで今日はルシファーを作りましたので使ってみました。あんまりよろしくないかな。うん、まあスキルをメギドラオンじゃないのにしたとしてもそこまでいいような気がしない。うん、むしろサタンの方が断然使いやすかったですね。でレベル96のところにペルソナがいて、それまだ解放されてないんですけども、そいつをちょっと使いたいね。でも多分3勝4勝クリアしないとあそこは出ないような気がするな。はい、ということでルシファーはこんな感じでした。ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。